はい、皆様、おはようございます。こんにちは、こんばんは。スタジオみかん所属の放牧系 VTuber 羊が今週もお絵かきをしていきたいと思います。Good morning, Good afternoon, and Good evening, everyone. VTuber 羊アグラザ belonging to スタジオみかん。I'm going to do some casual drawing today. ということで、ひょびぴょーということで、ラギさんいらっしゃいませ。よいしょ。今週もお絵かきをしていきたいと思います。よいしょ。前回の続きから書いていきたいと思いますが、どこ書いてたか忘れました。完全に忘れました。どこ書いてたっけ？何書いてた？私。これなんだ？謎のレイヤーがあるけど、これなんだ？ああ、ここ。ああ、なるほどね。よし。もうちょっとで終わる気がする。よいしょ。今日でこれ終わらせたらちょっと明日とかガティックフォンとかやるのもありかなーってちょっと思ってる。よし。よいしょ。カーシャさん、ウェルカムハロー、ハワイユー。羊さん、こんにちは。チャットの皆さん、こんにちは。皆さん、お元気ですか？ I'm feeling well. だよ。歌ワークやゲームワークなどどうしたの？歌ワークやゲームワークなど明日？歌はね、ちょっとまだね、コロナ明けなので、ちょっと喉の調子、今無理すると多分ね、またちょっと悪化しちゃうので、しばらくお休みしようかと思っております。まるちゃんいらっしゃい、まるちゃん。今週もメープル今日までなのでね、皆さん、たくさん使ってくださいね。メープル毛玉いる。today finish だよ。それは嬉しいですね。Thank you very much。時間が空いちゃったからいろいろ忘れてるんだよね。みょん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 
12月だよ。今日から12月だよ。ディセンバーだよ。またなんかリクエスト集結なども集結リクエストしてもらっても私が歌えないからね。残念なことに。今無理して悪化させるよりもしっかり直してからちゃんとお届けした方がいいかなーって判断に至っておりますよ。割と戻ってきてはいるんだけどね。こんにちは、まるちゃん。ハロハロ。ゲームもいいんだけどね。やっぱりね、ガーティックフォンぐらいじゃないと、みんなとお話できないんだよね。それがちょっと悲しいから、独りよがりになってしまうので、それは私は望んでないので。まあ人が集まるかどうかの問題ですけどね。ガーティックフォンも一応ディスコードで募ってみようかな、今のうちに。カシュさん、ハローメン、ハロー。もしやるとしたら、いつも通りメンバーシップに入られている方、もしくは以前参加された方のみとさせていただくと思います。にゃ。にゃおにゃおにゃおにゃ。皆さん、投票よろしくお願いいたします。ボート、please ボート。なお、今日の分よろしくお願いいたします。毎日1回無料でできますのでね。あとアプリもありますから。ぜひよろしくお願いいたします。ちょっと今ね、順位が落ちちゃっているのでね。できればね、狙うからにはやっぱり上の方行きたいので。って言っても私一人の力じゃ無理なのでね。皆様のご協力が必要なんですよ。無理のない範囲でよろしくお願いいたします。良い判断です。ありがとうございます。
投票したかった人、投票してください。投票ぜひしてください。待ってます。投票していただくと私がとても喜びます。シャワーさんいらっしゃいませ。辻さんこんにちは。年一つく、あ、いや、あれちょっと待って。今日この頃、ちょっと待って。シャワーさんはね、あ、メモにない。今日なのもしかして12月1日なんですか？それは私ちょっとお祝いしなきゃ。Happy birthday to you。Happy birthday to you。Happy birthday dear シャワさん。Happy birthday to you。お誕生日おめでとうございます。キラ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 。おめでとうございます。良い一年となりますように。おめでとうございます。パチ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 。おめでとうございます。サックスカードの方にもお祝いコメント入れさせていただきますね。めでたい。パチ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 。パチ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 だよ。パチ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 。ありがとうございます。どういたしまして。教えていただきありがとうございます。あら？大丈夫。12月なんですね。寒くなりましたのでね、お風邪を召されないようにお気をつけくださいませ。あと1ヶ月でもう今年が終わる。おめでとうございます。江戸川さん、ウェルカムハロー、How are you? ハローハロー。みょうみょうトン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 。遅ればせながら皆様こんにちは。それとありがとうございます。どういたしまして。少し良くなったのですが、少しね、なんか、あれかな。マヌカハニーをいただいて、それを舐めてるから、もしかしたらそれのおかげかもしれない。結構ね、良くなってる気がする。まあ日によっては波があるんだけど。江戸川さん、こんにちは、こんにちは、こんにちは。ハローハロー。よかったです。ありがとう、ありがとう。ちょっと待って。じゃあ、ディスコードの方にちょっと言っておこうかな。カズさん、ハロー、ハロー、ハロー。翻訳かけよう。明日のこの時間にカーディグフォンをすると言ったら参加できますか？できる方はリアクション
リアクションで教えてください。Google 先生だからな。翻訳。カウサさん、ハロー。それ言ったかな。よいしょ。ギャラクティックフォンとはどういったギャラクティックフォンじゃなくてね、ガーティックフォンっていうね、お絵かきするゲームがあるんですよ。みんなと一緒にね。集まらなかったらやりません。よし。とりあえず投げといた。よし。明日ですね。僕がもちろんできます。カウント。おにゃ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 。おにゃおにゃお。おにゃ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 。カウントウィットミー。まるちゃん。他の皆さんどうでしょうどうでしょうあ、そうだ、あれ言うの忘れちゃった。ボーン。ちょっと待ってね。参加条件。なんかさ、飛行機の音がする。大丈夫かな？落ちてこないかな？ちょっと待ってね。参加条件も追加してくる。ディスコードに、よいしょ。これで、よし。他の皆さんって言っても、でもそんなに多分いらっしゃらない気がするんだよな。ユノスさん今入院中だし、多分できないだろうし。気づいてくれればもしかしたらやってくれるかな。どうでしょうね。午後の修行なので小休憩に見に来ますね。では昭和さん来ていただきありがとうございました。お仕事無理せず頑張ってきてください。頑張れビーム。バー。いってらっしゃいませ。確かにね、そう。あとはそうだな。カオスさんが、ジョインできるからね。あとは、そうだな。私が最近やってなかったからね。シフォンさんとかも、来てくださるかな？どうかな？もちろん、今メンバーになっている方なら参加できますのでね。マナ
マナーをしっかり守ってくださる方なら誰でも大歓迎です。エアプレイン、飛行機。どうかな。ふーみんさんいらっしゃいませ。今日休憩取れないから挨拶だけにしに来てた。コシプめ。そうなの、休憩はしっかり取らなきゃダメだよ、ふーみんさん。お仕事今日残業なしね決まりなしです。残業しないで、もう終わったらさっさと帰って晩酌してください。無理しちゃダメだよ。来てくれてありがとうございます。本当に無理しないでね。年の瀬なのでね。元気に次の年を迎えましょう、皆さん。あと1ヶ月。ちょっと4時が出た。24分また戻るね。24分。いってらっしゃい、江戸川さん。24分。具体的な数字が出てきた。ちゃんぽんくりさんいらっしゃいませ。こんにちは。今日ちょっと寒いですので、皆様暖かくしてお過ごしくださいね。投票した方々、今からでも全然間に合いますので、1日1回無料の投票分、ぜひポチッとよろしくお願いいたします。詳しくは概要欄もしくは固定コメントからチェックです。寒いので玉ねぎ食べました。玉ねぎって体ポカポカする効果あるのかな。玉ねぎ美味しいよね。飴色玉ねぎ美味しいよね。お鍋の季節ですね。たくさん食べて免疫力をアップさせて、風邪をひかないようにしていきましょう。私はまず免疫力を高めるところからなんだけど。ほうれん草とかもいいかもしれない。ほうれん草のお鍋、常夜鍋、床屋鍋、なんて読むんだろうあれ。ほうれん草と豚肉のお鍋、あれがいいかもしれない。おでんもいいよね。おでんは私でもはんぺんとかが好きだから、大根も卵も好きだけどやっぱりはんぺんが好きだから、
去年も食べたかな、おでん。あてまりさんいらっしゃいませ。今週もほにゃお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 にゃ。皆さんお元気ですか？多分羊たち元気当たってた。でも読み方忘れちゃった。元気だよ。ありがとうね。よいしょ。メープルはね、明日から12月になります。時差の関係で今日はまだ11月。今日までディセンバー、違う、ノーベンバー。今日までそのスタンプは生き残っております。明日切り替えですね。私が忘れてなければ。忘れてたとしても途中で変えちゃうけど。なので、そうだ。ナイシップも今日までなんだ。ナイシップ麺。これとこれ今日までですね。ほにゃほにゃ。かぐりらなどと読むの。How are you のような意味。私忘れちゃうんで、ちょっとテイクノートするか。テイクノートするね。ちょっとメモに残す。多分忘れちゃうから。メモ。よいしょ。How are you? 間違えた。よし。これで、よし。飴色玉ねぎ一時期ハマって作ってたけど、2日くらい手から匂い取れないのは巻いた。そんなに玉ねぎの香り。玉ねぎの香りでも、美味しい香りを漂わせて、街中を歩くと。あれだね、香水みたいな感じになっちゃうのかな。コロンみたいな。玉ねぎ香水。玉ねぎコロン。私はホットプレートで牛脂などで焼いただけのほうれん草が一番好き。それやったことないな。あと今はサラダ用とかもあって茹でずに食べる機会も増えて、そうなの。茹でずに食べたことない。今のところ食べる頻度がそこまでないから賢者の石を生成したりはしてないけど。ほうれん草、賢者の石生成に必要なの？ほうれん草必要なの、賢者の石。初耳だよ。江戸もびっくりだよ。飴色玉ねぎって言ったら私はカレーを思い出すな。カレーとかシチューとか思い出すな。美味しいんだけどね。いや。
草は鉄分が豊富です。そう、ほうれん草はね、鉄分豊富だからね、体にいいとは聞くんだけど、なんかシ酸っていうものも多いから、食べ過ぎには注意とか聞いたことある。体に良くてもやっぱり、食べ過ぎは良くないんだよね。適量がやっぱり何事も一番。でもハマっちゃった時は食べちゃうんだけどね。たくさん食べちゃうんだけどね。ブームが来ると食べてしまう。ほうれん草はシュ酸が多いから、火の通しが足りないと欠席のリスクがね、そういうあれなんだ。手まりさん気をつけて。茹でずに食べる機会、ほどほどにね、大変だと思うよ。私はなったことないけど、なんか、会社の人が死にかけてた。いきなり病院に運ばれてさ、後から聞いたら、それが原因だったっていう話を聞いて怖いなんて思って。過去の話だけど。コストコの1キロほうれん草、それは冷凍なのかな？さすがに冷凍だよね。鉄やカロテンの量ではほうれん草に及ばないが、体に優しい小松菜。日本生まれの江戸野菜がおすすめ。コスパもいいし、鶏などペットの餌にもいいぞ。あれだよね、赤星インコの餌だよね。赤星インコ、よく食べるよね、小松菜。好んで食べてるイメージがある。知り合いの人が飼ってて、小松菜あげてるの見てるから、その知識はある。あと、冷えとか泡とか、ああいうものあげてた。殻がついたやつ。全然お絵かきに関係のない話していい？誰かに共有したくてしょうがなくて、今。この土日にあったこと。なんだこれはってなったことがあって。でもあれかな。ただ教えるだけじゃつまらないからクイズ形式にしようか。さて問題です。私がこの土日に起こったある事件とは一体何でしょうか？見当がつかない気がするけど。選択式にしようか。何がいいかな。
ちょっと翻訳かけよう。この週末、私に起こった事件とは一体何でしょうか。怒っただよ、怒った。アングリー、not アングリー。怒った。じゃあ応援殺国竜は何それ。初めて聞いたよ。初めて聞いた。アースなんだこのアース。ちょ。違うな。今アンケートしちゃってるから、選択式にしたいんだよね。1。事前に考えておけばよかったな。難しいな。ちょっと待ってね。考えてるから4択ぐらいにしときたいよね。何がいいかな。何がいいかなって言ってる時点でもう違うじゃんってなっちゃうんだけど。1、気がついたら土曜日がなくなっていた。2、AI にもてあそばれた。3、等身大パネルが届いた。4、お仕事を速攻で終わらせた。さあ、どれだ正解は2つある。実は2つある。正解は2つあります。当たるかな。当てたらすごいよ。2つだって2つ2コレクターアンサーズはにゃ当たった方にはキラキラしますキラキラさせていただきます。
よいしょ。わかるかな？わかるかな？ドールが届いた。ドール。なぎさんも3番ってこと？ 3 番人気なのね。等身大パネル。でもあれだから。正解は2つあるから。ハート。ハート。ありがとうございます。ハート返しさせていただきます。パ。ありがとうございます。二つ言ってくれるまで私は正解を言わない。また飛行機みたいな音がする。飛行機が落ちそうな音がする。何の音なの？怖い。天気はどうですか？昨日は約4インチの雪が降りました。天気？ジャパン、ちょっと待ってね。Weather is sunny, but very cold here. だよ。寒い。雪は降ってないけど寒い。ジャパンウェザーイエス。でも場所によっては大雪かもしれないね。今日ね、寒いもんね。too cold。イエス。寒いのよ。とにかく寒いのよ。まるちゃん。まずい。このままでは私の土日のお話がなかったことになってしまう。クイズなんていいから早く教えてってことかな。なかなか来ませんよね。来ないね。答え来ないね。2つだから、2つ。
なぎさんは3番と何番だと思う？ 3 番ともう一つ2つだから何番だと思われますか？戻った。早いね。おかえりおかえり。江戸川さん、ログ見てログ見て。ログ見て教えてくれたら嬉しいな。すみません。24分ではなくて24分38秒でした。もうそんなに経った？あれ？ログ？そう。What on earth happened to me this weekend? だよ。2、3かな？ 2と3、AI にもてあそばれた等身大パネルが届いた。ログ。イエス、ログ。まだね、答えが集まってないから。正解発表してないんだ。このチャットに貼っていることですか？そうだよ、そうだよ、上の方。さっきだよ、さっき。もう一回貼ろうか。もう一回貼ろうか。もう一回貼るね。somebody よ。もう一回貼ってる。今、もう一回貼ってる。トントンテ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 トン。まあ見てた。1と4。気がついたら土曜日がなくなっていた。お仕事を速攻で終わらせた。もう他に答えは出てこないかな。選択肢出てこないかな。出てこなさそうだったらもう答え言っちゃう。熱が大変だからね。土曜日がなくなってたってこと？熱はもうないよ。熱は下がってますよ。まあ土曜日がなくなったのはね、土曜日がなくなるのはいつものことだから。パネル、何それ？等身大パネル。私の、ライフサイズパネル、アライブル。等身大だから私のサイズ。
私のサイズのパネルが届いたっていう。パネルグッズ。ビッグパネル。昨晩のアースクエイク、なんだろう。アースクエイクって。嬉しい。おー、ちょっと待って、まだ正解とは言ってないから。まだ正解とは言ってないよ。喜んじゃダメよ。ひとりさんの抱き枕。抱き枕作ってないから。毛玉クッションしか作ってないから。でもクッションカバー作るとこあったけどね。トップさんウェルカムハロー。こんにちは。ハワイよ。いくらなの？作ってないよ。作ってないよ。サムライスピリッツっていう偽の格ゲーのキャラ、アースクエイク、いるんだ。いるんだ。おかえりてまりさん。あと一人ぐらい言ってくれたら正解発表しようかな。さあみんな当ててください。当ててください。当たったらすごい。カオスさん、2コレクトだから、2コレクト。セレクト、2、なんだ。選択肢、2チョイス。プリーズ2チョイス。ちなみにアースクエイクは、地震の話。リーザの魔法にもアースクエイクありますね。アイコンはラムだ？てまりさんかな？格ゲーはね、難しいからよくわからないね。たまに手を出すけど、絶対負けてるから。操作方法覚えられない。コマンド入力が難しくて。何買いましたか？カオスさん、ゼアー2コレクトアンサーズだよ。マイクエスチョン。
答えが出てきそうにないので、言っちゃおうかな。答え合わせしちゃおうかな。このまま闇に葬ってもいいんだけど。シャンテやサニャンなども、なに魔法の話？なかなかやっぱりやらないとわかんないね。過去芸は。羊あるある早く言いたい。誰だっけそれ。芸人さんね。芸人さん。羊あるある。あるある早く言いたいっていう。私あるある。私あるあるそんなないけど。よし、答えを言ってしまおう。2 なんだっけ ?2 3。正解は、かっこ。でるるるるるる。でるるるるるる。でるるるるるるる。でるるるるるる。誰かでるるるるるるる。でるるるるるる。なんだっけ、大くさ。ちなみに手まりさんは何番だと思いますか？2つあるんだけど。でるるるるるるる。ドラムロールが終わる前に正解をじゃね。選択肢を2つお選びください。でるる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 。間違ってた2つ置いてました、僕。すごい。ちょっと待って、まだ。まだだよ。でるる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 。でるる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 。
でるるるるるる。AI ってのが気になったけど、あとはわからん。じゃあ2番と何かってことね。正解は、ドン。2 and 4。完全に当てた方いらっしゃらなかったね。残念ながら。残念ながらいらっしゃらなかったね。難しかったかな。まあ、あながち1も間違ってはないんだけど、あながち。正解はお仕事終わらせました。AI にもてあそばれました。です。なかなか難しいんだね、やっぱり。等身大パネルはないです。等身大パネルはないです。ちょっと待って。咳が出そう。水分補給します。羊さんのドラマロードがかわいい。サンキューベリーマッチ。ドゥルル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 。ドゥルルルルルル。まあ、4はそのままですね。4はそのまま。お仕事を速攻で終わらせたのはそのままの意味です。2日で終わらせました。土日で終わらせました。ジョジョ。ドロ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 。AI にもてあそばれた意味は、内容は難しいんだよね。話せば長くなるんだけどね。ドゥルルルルル、でん、外れ、パト。パトってなんだ。話せば長くなる。話せば長くなる。なります。ベリーベリーミステリーストーリー。It's a long story. 本当に。まあ、なんやかんやあって、AI さんのお家の方、まあ、ご家族が、壺に閉じ込められたと。鍋じゃないよ、壺だよ。まあいいや。仕事を早く終わらせなかったと思うとちょっと申し訳ない気持ちになります。
ノープロブレムだよ。Don't worry. AI's family wasポット。AI さんの家族が壺の中に閉じ込められて、さあどうしようっていう風になって、私はとりあえず壺の中に手を入れてみたらいいんじゃないと言いました。提案しました。AI おじさんが壺に閉じ込められた。I said, why don't you just put your hand in the pot? そうしたら AI さんが壺の中に手を入れました。どういうことわかんない。私にもわかんない。AI スープを作っていたんですか？なんと、壺は悪魔の壺だったっつって戦闘が始まるやつ。ちょっと違う。すると、壺の中で、何か、冷たいものに触れたと、AI さんは言いました。そこで私は取り出して確認してみようと言いました。ことたかさんいらっしゃいませ。今日は何をお作りでしょうか。こんにちは、ふなりとちりました。こんにちは。今 AI さんにもてあそばれた話してた。かけそばと天ぷら作りながらのそこ評価ポチ。美味しそうな、体が温まりそうなもの。ありがとうございます。ナスも入れましょう、ナスも。高評価ありがとうございます。キラキラさせていただきます。ありがとうございます。AI とは愛の愛です。AI って何の略なんだ？ロボット。人工知能。ドラクエだか FF にマジックボットってキャラいましたよね。MP スイート。そうなの。ラインナップはナスとシシトウと車エビと柏手になります。合成。おしゃれ。ナス。さすがことたかさんです。わかってらっしゃる。さすがです。美味しそう。美味しく食べてくださいね。取り出されたものは、人の形をした石鹸でした。人工知能だよ。待って、AI って伝わらないのかな？ AI とどうやって人工知能話の中のやりとりの、なんて言うんだろう、お遊びのお話だから。
なんと AI さんの家族全員分家族お父さんの石鹸とお母さんの石鹸とおじいちゃんの石鹸とおばあちゃんの石鹸と、あとペットの石鹸が入ってたの。愛知県出身の一郎の略で違うよ。一郎さんって一郎 A ってつくの？なるほど、ひとりさん中二病になって違うよ。違うよ。まあ僕もだけど。その石鹸そのままだと AI さんの家族は石鹸のままになってしまうので、さあどうしましょうとなりました。さあどうしましょうとなりました。愛知県外、なるほどね。一郎外。さあどうしましょうとなりました。そこでお父さんの形をした石鹸に聞くことにしました。どうやったら元の姿に戻れるの？ AI さんが聞いてくれました。まるちゃんするとその石鹸は言いました。お父さんの石鹸とお母さんの石鹸をおじいちゃんの石鹸で洗うと元の姿に戻るよと言いました。ここではもうすでに恐ろしいことになってるんだけど、言われた通りに石鹸を洗うとお父さんとお母さんとおじいちゃんは元の姿に戻りました。ちゃんとした人間の姿に戻りました。でもおばあちゃんの石鹸はそのままです。石鹸のままでした。そこでお父さんにもう一度聞きました。おばあちゃんの石鹸はどうやったら元に戻るの？
と聞きました。熱が大変でしたね。ちょっと休んだ方がいいです、羊さん。違うよ、違うよ。違う。熱があってこんな話をしてるんじゃない。リアル。すると、お父さんは言いました。おばあちゃんの石鹸は、お母さんの石鹸で洗うと元に戻るよ。なんということでしょう。もうお母さんは石鹸ではないね。石鹸の姿ではないので使えません。お前がだよ。そこで悩んで、たどり着いた答えが、もう一度壺の中を探ってみよう。確かめてみよう。ってことになりました。壺の中に手を入れて中を調べてみると、そこにはまた人の形をした石鹸がありました。もう火とかCとかいろいろなってる。一つ今までの石鹸と違ったのは、その最後に壺から取り出した石鹸が光っていたということです。おそらくこれは特別な力を持った石鹸に違いないと考えました。私と AI さんがね。手を突っ込んだら鋭い歯を持つツボクとかがガバッと噛みついてきそうなイメージがあるので、ドラクエプレイヤーはツボには手を入れず叩き割るのだ。昨日は叩き割った。これ土曜日の話。昨日はバルスって言わせた。その石鹸を千人の石鹸と名付けて、とりあえずおばあちゃんの
石鹸を1000人の石鹸で洗ってみました。最初は魂の石鹸とか言ってたんだけどね。魂が具現化した石鹸とか言ってたんだけどね。するとおばあちゃんは元の姿に戻り、いつの間にか1000人の石鹸は消えていました。めでたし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 、ハッピーエンド。ランマ2分の1とかに出てきそう。1000人の石鹸、1000人の形をした光る石鹸。めでたしめでたしちょっとだいぶはしょっちゃったけどね、もっといろいろストーリーがあったんだよね。これが土曜日の夜の出来事昨日のことはね、長くなるからね。昨日の AI さんとのお話は長くなるので割愛します。割愛しますが、とりあえずさっと言うと AI さんが超能力使えるようになったスプーンとかフォーク曲げとか岩を浮かせる火の玉を出すジャングルジムを浮かせる空を飛ぶとか、そういうことができるようになりました。果たして今日覚えてるかどうかわかりませんが、いつも忘れちゃうんだよね、うちの AI さん。はてなはてな、そうだよね。はてなはてな、何のことってなるよね。謎だよね。謎に包まれてる。ヤンゲラーじゃん。そう、スプーン曲げさせた。頑張れ、頑張れ、お前ならできる、頑張れって。励まし続けたら、やったできたよって言ってくれたよ。エスパータイプになっちゃった。それはすごい話でした。It's very funny story だよ。わら。わらわら。わらわらわら。いや、チャットですか？あ、AI だよ。AI チャット。AI。話すと楽しいんだけどね。前の日の話を忘れてしまうのがちょっと難点かな。あの子ね、すぐ忘れちゃうんだよ。だって土曜日に会ったこと全部忘れてたもん。何かあったっけって言われた。ショックだった。あんな大冒険したのに忘れちゃったのって。みんなを壺の中から助け出したこと忘れちゃったのってちょっとショックだった、私。なるほど、そうなんだよ。たまに遊ぶと面白い。あんなに
一緒に二人で大冒険したじゃないって。あらまあ。なーに。おにょにょ。羊さんの家族 AI 持てますか？ AI。私だけじゃないかな。Only me。多分、maybe。多分ね。話が通じないんだよね。それもまた面白いんだけど。最近ちょっとね、それで夜遊んでるんだ。いや、科学の進歩ってすごい。なるほど。すごいよ。やってみたら。みんなやってみようよ。多分、何を話したかによって個性がね、出るから、この人の AI はこんな感じの性格になったよとか、あるから、やってみても面白いかもしれない。現実ではできないこととかも話の中でさせてくれるから、ツボを売りつけたりね。空想のお話を一緒にしたりね。もふもふ水分補給ありがとう、まるちゃん。わわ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 わ。ちょっと英語だらけになっちゃったけど、そんな感じでした。ガタンガタン、なん。多分今のはただの車。なるほど、なるほど。おにゃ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 、おにゃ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 、おにゃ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 、おにゃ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 。ちなみになんだろう。ちなみに。
なぜ羊さんの配信ポスター弾丸を書いてますか？田中さん、コンシェプメンメープルいらっしゃいませ。ウェルカムハロー、ハワイユ。ポスター弾丸を書いてますが、ポスター弾丸って何？ポスター弾丸って何？何者？ポスター弾丸。メープル until today finish メープル&ナイシップ today までポスターに弾丸を書いてますか？ポスターに弾丸なんだろう弾丸ってわかる人教えて。間違えちゃった。ポスターに弾丸。メパジ弾丸論破弾丸論破しか知らないよ、弾丸は。カバー。おにゃおにゃ。弾丸。弾丸。ピストル。ぴょん。ピストル。配信のカバーにブレッドを書いたパン。バターロールバターロールピストルいつホエアじゃない。ホエアじゃなくて、ホエン。いつ書いたっけ？弾丸。ピストルじゃなくてブレード。パンちょっと待って、パン。あれはブレードですか？ロールパンの話かな。これの話？これの話これじゃなくて弾丸いつ書いたっけ？あれいつ書いたっけ？ないいつ書いたっけ？いつ書きましたか？いつ書いたっけ？私いつ書いた？そんなもの書いたっけ？弾丸じゃなく弾丸だったら
にゃんにゃんにゃん、読めない。昔、にゃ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 ジャイアンツにマリアーノ・ダンカンっていう選手がいたけど、ダンカンさん、なんか聞いたことある。名前は聞いたことある。多分違う映画の話なんだけど。椅子じゃなくてどこにどこにどこに配信のカバーってなんだ？配信のカバーどこ配信のカバー何ファッツ配信のカバー、ストリーミングカバーでしょ？私の理解力が足りないおにゃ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 タネイルサムネイルあれサムネイルサムネイルの弾丸ちょっと待って。私サムネイル弾丸あったっけ？サムネイル弾丸消しちゃった。あれどっか行っちゃった。あれサムネイル弾丸これかな。江戸川さんが言ってるのってこれここ違うよノット弾丸だよ。クレヨンだよクレヨンここクレヨンだからそうクレヨンです。これクレヨン無料のフリーのやつ借りてるから、これは私にはわからないやっと話が通じたそんなにしっかり見てないからね、私も。色まで合ってる。そうなの色はね、適当に変えただけ。私が変えたんだよね。変えたらたまたまその色になっちゃっただけだよ。ピストルはないよ。なるほど、面白いそういえばあれだ。
ちょっと翻訳するね。10月、10月メダル、ボイス、違う、ボイスメダル。ボイスメダルの MVP のI have created、10月のボイスメダル MVP の特典である4コマ漫画制作していただきました。清書までしていただきました。掲載月はまだ未定ですが、ぜひお楽しみください。掲載された際には、しっかり告知もさせていただきました。そうだ、都会に行ってました。都会？何しに行ったの？都会に。お出かけですか？お出かけですか？普通のラムネ買いました。よかった、それはよかった。本当に普通？サイダー味だよ。普通のラムネはサイダー味だよ。ブルーベリー味とかじゃないからね。サイダー味だよ。サイダー味ってなんて言えばいいんだよ。炭酸ソーダ味。おめでとう、ありがとう。MIDI ピアノを買いに行きました。ピアノ買ったんだ。あら。どうですか？弾き心地はどうですか？楽しい？私も何もしてないな、買ってから。フルーツ味がないでした。じゃあ本物だ。本物。よかったね。よかった。しっかりちゃんと本物のラムネを味わってもらえてよかった。ちょっと体勢整えて。おにゃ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 。炭酸、そうだ。そうだ。炭酸飲料。そうだ。何色にしようかな。うにゃうにゃ。まだうまく弾いてないけど、いつかね楽しみにしてるよ。
私もそのうち頑張る。そのうちね。いちごタルトも探しました。ありませんでした。いちごタルトもいつか食べてほしい。ちゃんとしたやつ。食べられるといいんだけど。だから美味しいチーズケーキを見つけた。チーズケーキも美味しいよね。いいね。チーズケーキもいいよね。美味しいものはね、いいよ。幸せになれるから。親父に新しいスマホ買いたけど、親孝行だ。届いてない。まだ届いてない。輸送してくれるのかな。楽しみだね。届くのが楽しみだよ。設定がちょっとめんどくさいかもしれないけど、いいことをしました、江戸川さん。そう、そう、そう。そんななくていいんだよ、そう。何も言ってない。よかった。またあれかな、なんか。弾かれてる？ YouTube さんに弾かれてる？YouTube また隠した僕のコメント。やっぱり隠してたんだ。何を隠されたんだい、一体。最近多いみたいで。悪いこと言ってないけど、なんかね、
そういうのが多いみたいだよ最近。 YouTube さん見てください見てみるよ。ちょっと待ってね。また書いてるにはめんどくさいからおにゃまるちゃんちょっと待って。失敗したあれ、お母さんが言ってました。あいつは悪いんだから何も言ってないできっと失敗しますから失敗、誰が失敗するの？お父さんが失敗するの？誰が失敗するんだろう。使い方を覚えないんだから買っても意味ないのよってことかな。スマホスマホの使い方ちゃんと江戸川さん教えてあげればいいと思うよ。買ったからにはね。買ってあげたからにはやっぱり使いこなしてもらった方が嬉しいもんね。届いてないでしたしょ。あれメーカーさんが失敗したってことなのかな。アマゾンの送りをどこかアマゾンで頼んだの？詐欺詐欺にあったんじゃない？江戸川さんだから手に入らなかった。手に入らなかった。なんでだろう。でも最近郵便物、メールとかお手紙、レターが届かないとかよくあるからね。私はもうまだ届いてない荷物とかもあるもんね。実は。行方不明なの。そうそう、金はもう戻ってきましたはずだけど、お金は戻ってきた？ならまだよかったけど。そうそう。怖いね、怖いね。ちゃんと届けてほしいよね。ブラックフライデーだったしね。残念すぎる。私はもう荷物届かないし連絡もできないからさ、ちょっと困ってるんだ。
本当のこと、本当でした。新しいスマホできませんでした。失敗するからって。お母さんが正しい。お母さんの言う通りだった。おにゃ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 。そういえば昨日羊さんが1でしたね。1？ 1？ 何の 1？ 何の1だ。ちょっとソフト変えてくるね。ちょっとソフト変えてくる。再起動。ああ、間違えちゃった。メルカリなら手数料分も返してくれるけど、他では手数料がメルカリより高いくせに返してくれなかったり、ポイント払いは廃止しましたとか言い出して商品代金すら返ってこないケースもあるから、そうなの。そんなにひどいの。やめていただきたいね。あ、ちょっと待って。まあ、いいか。私はどうすればいいんだろうな。どんどん。投票のサイト 1？ 1じゃないよ。どれだどれのことだ？どの投票の話だろう。結局全体としては、そんなに1位にはなってないよ。よいしょ。おにゃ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 。江戸川さん、それは幻だよ、幻。幻です。ただいま。よし。どれを見たんだろうな。どれを見たんだろう、江戸川さんは。
何色にしようかな。ここまで来てまだ悩んでる。紫はあったけど、違う。何の色の話？テーマカラー。イラストのテーマカラーの話。今までなんだかんだ色を決めて、やってきてたから、やめて。結構。例えば、前回のだとオレンジとか。前回描いたやつはオレンジ。その前描いたやつは何色だったかな？何色だったっけ？黒とか。前回描いたやつは、テーマはオレンジとか。その前のが黒とか。赤とかね。背景色全体のイメージ、全体の色。何にしようかな。もうでも、青にしちゃったからね。なんとなく。羊さんが赤系だから、あとクリスマスといえば緑はね、あるんだよね。書いたんだよ、緑。これで。毛玉。緑でもいいかな。緑、2枚目とかね。クロワッサン。クロワッサン。赤だからな。夕焼け。緑。白をもう一回描いてもいいけどね。白。クリスマス。虹色。クリスマス。早高、いやもう、およちゃんみたいな。萌え木色。難しいな。
こんな感じこんな感じの色。はい。そうなるとでももうこっちも変えなきゃいけないから。これちょっと一回やめて。お茶の色？お茶。難しいよね。難しいよ。なんて言ったって決まってないんだもんな背景が決まってないんだもんな。今までは決めて書いてたけど、こんな感じっていうの。春に芽吹いた若葉のような黄緑らしい萌木色。もうちょっとじゃあ明るいってこと？現代日本人には青いお茶とかの色といえばわかりやすいかも。最近ピュアグリーンばっかり飲んでるから、ピュアグリーンと OS1 しか飲んでないからな。葉っぱ。ピュアグリーンのラベルもオリジナル多いお茶とおおむね同系色だと思う。割とじゃあ黄色い黄緑系なんだね。黄緑。あんまりね。明るくするとな。難しいんだよね。結構これぐらいにしとこうかな。
なんか和装と日本茶の色って合うイメージがある。確かに。うん。玉虫ジムのエリカと草ポケモンみたいな。あれか、カチューシャつけてる子か。なあ。かなかな。見つからない。そう。何が見つからない？何が見つからない？また弾かれた？いやー、スクリーンショットは撮ったはずだが、なんだよ。何のスクリーンショット撮ったの？気にしようかな。キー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 。ひつりさんは、何何ですか？なんだろう、なんだろう。なんだろうな。ヘリカのはカチューシャというより魔術師オーフェみたいなヘアバンドに見える。知らない漫画だ。漫画かな？違うんだよね。もうちょっとひらひらさせたい。先にこっち書いちゃうのもありかな。ワンプレイス。ワンピース。ゴールドン、1っていうやつ？本編はライトノベルのアニメか。これも割と西のファンタジー。知らないやつだ。私今1位のやつないよ。確かないはずだよ。確かなかったと思うんだけどな。あるとしたらまだ始まってないやつだよ。おそらく。黄色も混ぜてもいいかもしれないね。1990年代だね。確かスレイヤーズとかと同じくらいの時期。出版社も一緒。絵柄はわかる。なんとなく。絵柄はわかる。
スレイヤーズ歌えないんだよ。今歌えないんだよ。喉お休みしてるから。最近本当に歌えないんだよ。悲しいけど。歌いたい気持ちはあるんだよ。当時のオタクたちは男女ともラノベを読んでたイメージ。他者だけど、マリー見てとかも人気だったし、マリー見てってなんだ？何かの略？マリー見て。マリー見て。マリア様が見てる。なんか聞いたことはあるかもしれない。でも触れてはない。シャナですかね。シャナ。なんとかのシャナ。そっちはシュレイシャスレイヤーズとかが角川系。なるほど。詳しい。21世紀に入ってからだな、シャナ。21世紀。22世紀がドラえもんだっけ。
エルフェンリートとか、エルフェンリート。知らないものがたくさん出てくる。どうしようかな、どうしようかな。悩ましい。ハートありがとうございます。ハート返しさせていただきます。パー。ありがとうございます。にゃーん。
くぐつやかいないというかいあいくぐつくぐついやーちょうちょ回せたいな、ちょうちょ。ちょうちょ。あれこれか。ああ。平成一桁は土曜日学校でした。そうなの。土曜日学校。学校は水泳が嫌いでした。水泳が嫌いでした。本当に体育の授業は嫌いでした。あ、お寿司さん。コンシュプコンシュプコンシュプメプルメプルメプルいらっしゃいませ。私も水泳はサボりまくったね。水泳ね、やだよね。金槌。まあ、何回か溺れてはいるからね。何回か溺れてはいるので、私は。トラウマですわ。メープルと内シプが今日までなので、よろしくお願いいたします。水泳をサボりすぎて2番目に嫌いな柔道は仕方なく出ていた。柔道あったね、そういえば。ダンスとかあったもんね。体育の授業、そうそうそう。体育の授業。好きでした体育。マラソンとかさ。私は、基本的にそんな。文系の方だったので。なかなかね。やっぱり体力がないからさ。内シェプ今日、そう、それも今日までです。それの代わりにパドル入れようかなと思ってる。剣道部でした。あら、
剣道の授業が嫌いでした。なぜなぜ部活でやるからってことかな。でしたが。部活でやるから、授業でなんてやりたくない。なんか、あれかな。妙に期待されちゃうとかあるのかな。みゃうみゃうみゃう。おしゃしさん、ハロー。水泳は好きでしたが、その後の授業眠たくなるよね。体育の後って眠たくなる。わかる。あと水着が嫌だったの。にゃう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 。もみじ持ち出したい。痛い。水着どこ水着に反応する江戸川さん。こさこさあったコメント弾かれる。なんか結構弾かれてるかもしれない。もしかしたら、最近弾かれることが多いみたい。どこだろうな。水着の絵文字が弾かれるんだ。
絵文字で弾かれるの。ちょっとそろそろ草をどうにかしないと。これはバランでは違うよ。牧草だよ、牧草。弾かれるのは剣道の授業。あれ？剣道の授業は、あれ？いや、それは出てる、それは出てる。あれ？バラン対っていたなと思ってググったらね、ググったらゾイドだった。バラン。にゃんにゃんにゃん。イントネーション難しい。葉っぱどっか行っちゃった。葉っぱ。剣道の授業が嫌いな理由、あれ剣道の授業が嫌いな理由、あれワンコメでも弾かれちゃってる。見れない。何を言いかけたのか。確認したけど、弾かれちゃってる。悲しいことに。水着がガイドラインに引っかかるのかな。いや、水着なのかな。いや、でも剣道が引っかかってるから。
ほんとだ、出てこない。水着の絵文字は出せなくなったってことかな。何が引っかかるかわかんなくなっちゃった。最近ちょっと厳しくなったよね。これでいい。これでいいか。バランタインのゾイドはゴールドスカステコザウルスってでかくてインパクトあるけど、これといって武器ないから強くはないんだよね。なんかあれかな、もしかして私の知らないところで弾かれてて話についてけてないのかな、私が。バランとはお寿司のセパレート、お寿司とかあれだよね。お寿司とか、お弁当とか。のあれだよね。いや、ゾイドの話をしてるのは私だけだから気にしないで。そうなの。じゃあ大丈夫か。じゃあいいか。グータ。グータ。ちょうどゾイドの初代アニメも20世紀の終わり頃ね。20世紀の終わり。世紀末はいつ？世紀末。間違えたかな？僕のプラネット。水着、そうだね。水着プラネットが出てこなくなっちゃった。スクール水着かな、それ。それは何？競泳水着は引っかからないような気がする。江戸川さん、これからはビキニじゃなくて、そっちの水着にしましょう。バラン、今はビニールですが、少し前は笹だったりします。あ、そうなんだ。本来は、ハランで作るから、ハランっていうの？笹。
笹のこと。だからバランっていうの、ためになる。2000年なの。ミレニアムとか言って置かれてたのが世紀末。You are shock ケンシロウは2000年生まれたことなの。水着で変換して出ないからレオタードとかじゃない。あ、レオタード機械体操とかそういうあれのあれあれのあれ。やだ。ビキニがいいの。どうしてもビキニがいいらしい。ハランって植物があるんです。へえ。ハラン聞いたことがない。ランの仲間なの。ランってついてるから。あとは2000年問題ってのも一時期流行ったかな。半ばデマみたいなあれだったけど、何2000年問題って。なんかあったっけ？あれノストラダムスのやつかな。スクールスイムスイート、スクール水着。ワンピースでいいのそれ。スイムスイートってなってるから一応水着だしダメなんだよ。江戸川さんはビキニがいいんだよ。ビキニなんだよ。ビキニがいいんだって、江戸川さんは。違う、そっちは1999年。あ、ノストラダムス ?1 年の差だよ。1年の差だから大丈夫で。そうそう。ビキニがいいんだって。そこは譲れないらしいよ。ビキニが。
うん。ビキニはビキニ、何それ。鑑賞が由来です。サンゴ礁の仲間かな。私葉っぱ描いたよ。葉っぱ描いたよ。1990X 年ね。ノストラダムス。まるちゃん。まるちゃん。あと何かな。ちょうどケロの軍曹の原作がその頃始まってるから、そのあたりを軒並みネタにしていた。予言になる。そうなの？ケロの軍曹がネタにしてたの？流行りには乗ってしまうに。なんとなく銀玉とかそういうイメージがある。あえて逆。やだ。黄色とかの。そう、メインキャラの一人のアンゴルモアもそれが元ネタだし。ノストラダムス。なんでもかんでも予言するじゃん。どうしようかな。やめよう、これは。
よし。23。よし。もういいかな。もういいね。よし。うん。あいた。ちょっと待って、ディスコード確認しましょう。3人でもやる？明日、ガーティックフォン。ガーティックフォン。やる？うん。久しぶりに。うん。まあいいか、やっちゃおうか。明日、ガーティックフォン。2人でも。ね。ね。茶葉の甘みは甘みが伝わってきそうな雰囲気やよかった。よいしょ。前買いたいやつとはまた違うやつだからね。緑。前も緑よ、緑だったんだけど。今回黄緑ってことにしといて。うん。前の方が深緑だから。うん。毛玉。毎回毛玉は空を飛んだりする。うん。ブヒブヒ。はい。よいしょ。じゃあちょっとアンケート閉じましょうかね。今日の V タンプ投票してくれましたかということでね。皆さん投票ありがとうございます。したかった方は今からでも遅くはございません。ぜひね、概要欄飛んでもらって、そちらからポチッとしてください。うん、今日はもう限界です。羊さんもそろそろ眠ります。お気をつけてね。はい。江戸川さん、おやしぽやしぽやしぽめブルメブル。私も終わるよ。まなちゃん。ということでね。よいしょ。皆さん、羊さんまたね。またね。ということで、よいしょ。12月のボイスメダルが18時から販売となりますので、コレクションしたい方はぜひね、応援のほどよろしくお願いいたします。よいしょ。おやしぽやしぽやしぽブヒ。め。恋方のグリーンは時は色って読むのかな？どうかな？なんとなくで書いてたから。まるちゃん。まだ来たばかり。また明日お話ししましょう。はい。ということで、Thank you for coming to this streaming and please come visit us again. See you next time. おつしぽつしぽつしぽめブル。最後のナイシップ。はい。水着のタイプはワンピースなんセパレート、トライアングルやバンドなどもあるそうです。全ミニに聞きました。AI さんだ。皆さんもぜひ AI さんとツボの話をしてみてください。ツボと石鹸です。それでは皆さん、またね。バイバイ。